日本には現在約1億2000万人の人々が暮らしている。近年開発されたインターネットは約30年前に本格的に普及し始めた。それに伴い様々な仕事形態が増え、働く場所も多様化している。そしてここ数年で住む場所の多様化も進んでいる。多くの日本人は家を買い、または借り、家に住んでいる。しかし、あえて家には住まずに、車庫に住む人が増えてきているという。車庫の魅力は何なのか、なぜ車庫に住むのか。今日はそんな、車庫で生活する男の日常にカメラが潜入した。ガレージに着いたら、まずは至福の一杯。大好きなコーヒーをいただく。よっこいしょっと。あとはお水と氷凍ってるかな。カチカチに凍ってる。さあ台きれいにして、そしたら氷いけるかな。おお、めちゃくちゃこぼしてもうた。クピオはこの UCC のドリップポットコーヒーメーカーをとても気に入っている。本当はブラックで飲みたいが、尿路結石予防のためにミルクを少し入れている。いただきます。キンキンに冷えてて美味しい。ちょっとお腹空いたな。パン食べようかな。クピオの趣味は調理家電を集めることだ。車中泊やキャンプもするので様々な調理器具がある。じゃあ今日はこのトースターでいきましょう。簡単にマヨネーズと、あとは胡椒、冷蔵庫やトースターなど家電製品はポータブルバッテリーから電気を使用している。できるだけ電気料金を安くしたいという彼のこだわりだ。現在冷蔵庫とトースターを使用して約670ワット消費している。そして彼にはさらに強いこだわりがある。ガレージの壁に穴を開けている。この部分だ。ソーラーパネルからのケーブルをガレージ内に取り込んでいる。ここはガレージの外。これが400ワットのソーラーパネル。ガレージ内にいながらソーラーパネルから電気を永遠に充電することができる。晴れていれば実質無料で電気が使えるようである。熱っ。クピオが大好きなマヨネーズトースト完成。いただきます。美味しい。もうこれだけで十分やな。テレビでも見ようか。ガレージには Wi-Fi ルーターを設置しているので、インターネットを介してテレビや YouTube を見ることができる。クピオはこの時間が一番好きだ。何もしない、ただぼーっとする時間。このガレージで快適に過ごすために200万円をかけた。この男の執念はすごい。まずは断熱。側面全面と天井にもびっしり断熱材が入っている。そしてこだわりの200ボルト業務用エアコン。これで真夏の炎天下でもガレージ内で快適に過ごせる。現在外気温は33度だが、ガレージ内は 24.5 度だ。この男のガレージに対するこだわりはすごい。さあ、それでは片付けてトイレ行くか。
ガレージの中にはなんとトイレまで完備されているこだわり。トイレの中はこだわりの照明がつけられていて雰囲気抜群。ガレージ内なのに換気扇もついていて、ウォシュレット完備である。三角に折られたティッシュ、几帳面な性格が現れている。今からは自由な時間。いつもクピオは趣味の DIY をしてガレージライフを楽しんでいる。ドアの下が気になるようだ。今日はドアの下を DIY するのだろうか。ドアの下に大きな隙間がある。この隙間のせいで冷房効率が下がっているようだ。なんとかちょっと隙間あるけど、あとはもうテープで留めたらいけるかな。はい、じゃあこれで OK。 お、隙間完璧。これはやってよかったな。 DIY の出来に満足したようだ。以前からここの隙間は気になっていたようだ。これでさらに快適なガレージライフが過ごせると思っているのではないだろうか。まもなく夕方になるということで何やら準備をしている。今日の宴のために買い出しに行くようだ。スーパーまで車では行かない。なぜならクピオは富山県に移住してから夕方に散歩するのが楽しみになったからだそうだ。畑を縦横無尽に飛び回るアオサギやシラサギ。この鳥たちを見るのがクピオの癒しである。こちらの具材で創作料理を楽しむようだ。で今日はこのホットプレート、こっち側で炒め物して、こっち側でラーメン作って時短しよう。でこのガレージ内に匂いが充満するのちょっと嫌なんで、この換気扇、テーブルで回す換気扇でちょっと対策してみよう。お、結構強い。さあその前にまずは一杯飲もうか。今日はギネス行こう。いただきます。最高。もうなくなっちゃった。生き返った。
最高。じゃあパパッと料理作るか。あ、いて、やっちゃった。おやおや、指を切ったようだ。こんなこともあろうかと救急セットも常備している。さあ、よかった。次から気をつけよう。いただきます。歯磨きが終わって、あとはシャワーやお風呂に入ればもう寝るだけだ。しかしこのガレージにはシャワーやお風呂はない。それなのになぜかクピオはお風呂の用意をしている。どうやらガレージ横に止めている中古キャンピングカーのシャワーを利用するようだ。はい、じゃあ温水ボイラーのスイッチを押して、ちょっとこれでしばらく待ちましょう。サブバッテリー残量は 910A は 90% ぐらいあるな。うわぁ、結構暑いな。エアコンつけて涼もう。
気持ちよかった。シャワー浴びた後のタンク容量は、まだ3分の2ぐらいあるな。残り3回ぐらい入れそう。さっぱりして気分が良くなったクピオ。あとは大好きなコットの上でテレビを見ながらゴロゴロして眠るようだ。今日はビールを少し飲みすぎたようなので、最後はお水を飲んで喉を潤わせる。明日も仕事があるので今日は早く寝るようだ。明日はガレージから出勤するのだろう。すごい寝癖がついている。ぐっすり眠ったようだ。朝起きたらまず空気を入れ替えることがクピオの日課である。朝の掃き掃除が終わったらコーヒーを飲む。ここまでが朝のルーティーンのようだ。今日も暑いな。エアコンつけよう。いただきます。束の間のひととき。今日は早く起きたのでゆっくり過ごせそうだ。クピオはお米にこだわっている。玄米に雑穀をブレンドしてお米を炊く。はい、それではいただきます。
あ、しっかり炊けていて美味しい。このつぶつぶの食感がまた美味しいねんな。やっぱ鮭やな、朝は最高。ごちそうさまでした。鮭は一つ残して今日の昼食にするそうだ。クピオが気に入って使っている 2way ホットプレート。これはホットプレート部分の取り外しはできない。だから水洗いが推奨されていないのがクピオの不満である。あとは片付けて出勤の準備をするだけだが、まだ時間があるので少し DIY を楽しむようだ。やっぱここ熱いな。この鉄板部分断熱ないとちょっと触るの熱いぐらい高温になっている。缶スプレーがちょっとやっぱ高温で危ないから、この板だけやったらちょっと弱いな。この断熱材カットして詰めていこう。さあどうかな。お、ぴったり。さあ完成した。まあちょっと隙間あるけどこのぐらいだったらいけるか。あ、やっぱこの辺直の鉄板と全然温度違う。やってよかった。自己満足ではあるが DIY の出来に満足しているようだ。そうこうしていると出勤の時間が近づいてきた。DIY で出たゴミは防臭袋に入れてガレージ内に保管する。週に1回まとめて出すまでこれで匂いはしない。スーツを着ると身が引き締まる。ガレージで生活している男だとは誰も気づかないであろう。彼は今日もまたガレージに戻ってくるのであろうか。本人はまだ決めていないそうだが、おそらく戻ってくるであろう。